週が改まりました我々にとってはということで、元気いっぱい、木曜日の朝を迎えております。とはいえもう夕方あっという間でございました。今日は朝の5時からすごい雨が降りましてね、ちょっとねやっぱりあれがずっと続くとね、怖いなというふうに思ったわけですけども、どうもこの場所にこうひょうたんみたいな雨雲がビューッと流れてきたので、大宮君の自宅なんかはあまり、もう見ましたけど、座ってするぐらいなんですね。いやー、今朝の雨大変だったよねっていうのは、一部そのひょうたんがこう動きながら、で特にこうかすめていったところがですね、だから同じ中津川でもすごいところもあれば、すごくないところもある。でこれをゲリラ豪雨だとかって言うんですけど、昔からねそんなのあった気がするんですよね。僕らの子供の頃はそんな雲の形も見えないし、夕立だっていうぐらいですね。で夕立が朝来たとかね、集中豪雨だとかね、そういう言い方をしたんですけど、それが影を潜めてたってことはあるかもしれませんが、僕からすると昔もこんなようなことよくあったんですが、すぐ災害になった昔を比べると今はやっぱりある意味いろんなところが強くなっているので、すぐにはね戻そうことにはならないんですけど、ね、でもやっぱり天災は忘れた頃にやってくるということで注意をしなきゃいけないなと思います。まあ、そういうことで、うちもですね、環境管理もそうなんですけれども、場内の掃除をするとかいろんなことをするのはやっぱりその観察をして、よく見ていると違いに、ね、敏感になるので、何がどこがどう変わっていて、これが危険なのか危険じゃないのか、見過ごしたらダメなのか、それとも放っておいていいのかということの判断基準が、しっかりできてくるんだ、こういうことを思っております。で、本題に入りますけれども、今日は6速マニュアルを、皆さん多分この動画を見る方は、ね、6速マニュアルと聞いただけでね、ううっとね、よだれが出ると思う方もあると思います。この形の、6速マニュアルというのはほとんどがあの6気筒エンジンなんですよね。最初は6気筒で、6速組み合わせましたので、レガシーの場合はですね。でその後ターボの方にも採用が始まったわけです。ということでですね、このもともとスペック B というのが、ありますから、6気筒のスペック B が6速のマニュアルと、でこちらの GT のターボの方のスペック B を6速にしてしまうというのは、ごくごくですね、商品の、要するに考え方としては、正しい進み方だと思うんですけれども、正しい商品開発だというふうに思います。その頃はね、マニュアル車がねたくさん売れてましたしね、何でもかんでも異常気象だって夕立のシーズンなのにね、異常気象だっていうのもどうかなと思うんですが、何年に1回かすごいやつは来ますよね。この辺で一番すごいやつは60年前ですよね、サブロク災害って言われた、この山の向こう側ですけれども、飯田市も水に浸かる、いつも行く大鹿村は屏風のように、まるで山の一角がですね、一番川に面した山そのものがですね、屏風のようにドーンとしてバッターンと倒れたことによって、風速なんですか、すごいものすごい風速、毎秒何百メートルみたいな、すごい勢いの水と空気の塊でですね、
向かい側に建てた集落を吹き飛ばしてですね、未だに何人も亡くなった方がその下に埋まっているという場所があって、たまにね僕もそういうところを走って紹介する時があるんですけど、あの時なんかは本当に未だに一帯が天竜川に、雨水がぐわーっと注ぎ込んで、その上流ではそんな災害が起きるってすごいことがあったんですけど、まあそういうね、やっぱり自然災害というものはやっぱりいつの時代にもあることなので、なまじあのいろいろ整えられたことによってその危険性というかそういうことちょっと疎くなっているっていうのも最近被害が大きくなる原因の一つかもしれないですよね。というようなことを今朝あの感じながら、まあその疎くなるような人も周りにいっぱいいるので、あなたこんなことしてると本当にあの災害のもとになって、いざ山が崩れるようなことの原因になっても、その時にそんなつもりはなかったって言っても通用しないよって、お話をですね、昨日ちょっと実はしましてね、それで一日の予定が随分狂ったんですけども、まあ、雨が降ったし、あのちょうど今あの犬ゲレンデにフェンス作ってましてね、そのフェンスの開けた穴のところから水が噴き出してきておかしいということでですね、その上の排水の不始末が、山の上のですね、排水の不始末が多分かなり影響があるんじゃないかということでね、その太陽光パネルを設置した方とちょっとお会いしてね、現場で土地はまずいんじゃないですかみたいな話をねして、もうご理解いただいたんですけど、まあ、いろいろとね本当に難しいね、時代になりましたよね。嘆いてみましたね、その人もあの工事業者に頼んだらそんなことはあの他の業者を、まあ、紹介するからうちは関係ないと言われたけど、それ僕聞いても関係のないことなんで工事業者さんとかその施工と売ったところとちゃんと話をして、まあね、それでも何ともならないっていうことだとやっぱり困るのでね、いろんなそのまあ自動車なんかですよね、やっぱりやった後に何か不具合がありましたと、まあ、それに対して、作った商品に対してですよ、リコールがありましたと、ね、これはそういうことを早めに開示して、より安全に使ってもらいましょうということですよね。これをあの昔の古い頭ですごく考えてる人がいて、まあ、僕はリコールウェルカムっていう発想っていうのを誤解させてるのかもしれないですけども、リコールウェルカム、なぜかって言ったらそれで車が良くなると思った方がいいと僕は今は思うんですね。なぜかというと自動車というのは完全に登録されてて、不動産並みの登録でしょ、売りっぱなしの商品じゃないんですね。でそれに対してより厳しい環境か、あるいは新しい社会情勢の中でリコールなしという車の設計はもう成り立たない。なので早く開示してそのリコールをスムーズに推進できる体制を構築することのが大変で、だから僕らは一生懸命そういう仕事も厭わずにやる。お店によってはですね、こういうこと言うところ多いんです、未だに。あんなことまたやりやがってみたいなね、売り手がですよ、ね、僕らのようなあの立場で売ってる人たちですよ、まあ、だからメーカーとしてもまずお詫びをしなきゃいけないんですね。そういう昔と違ってね、お詫びをしなきゃいけないんですね。本当にお詫びをしなきゃいけないこととそうじゃないことが僕はあると思うので、まあ、特に今あの電子デバイスをいっぱいつけてますから、勝手にバージョンアップをしていくじゃないですか、コンピューターなんか。あれなんかねどうなってんのかと思いますよね。あの勝手に繋いであるコンピューターの中を入っていって、更新ができましたっていうのが当たり前になっちゃってますよね。まあ、ああいうのだってね、言ってみりゃある意味リコールなわけじゃないですか、ね、ですからそこら辺のところの、柔軟性っていうのをきちんと持たないと、
お互いにねいい仕事ができないと思うので、僕も環境の中でやっぱりやろうと思ってできたこと、あるいはまあ、やろうと思ってできたことですよね。例えば太陽光をね作る、それはいいじゃないですか。けどやらなきゃいけないことをやらずに置くだけじゃダメじゃないですかと。だからやることをやってもらえば何も文句はないわけで、それを起きちゃってからいろいろととやかくなるとまずいから、ね、ここがおかしいやつがおかしいということに対しては人様の言うことは真摯に聞いた方がよろしいんじゃないでしょうかねというかね、ことを自分が見つけた証拠をこんな風になっちゃってますよということを見てもらってね話をしたんですが、そういう、ね、新しいものができるとそういうことになりますよね。昔は太陽電池パネルなんてなかったですからね、あれ全部水を受け止めてそこに流す、でその足元は砂利ならまだしも防草シートが張り巡らしてたりすると水は行き場がないんですね。実はあれ染み通るっていうのに染み通らないんですよ。でザーッと流れて落ちてきますからね。そのやっぱりね、やっぱり一つ一つその観察をしてこういう風になってるんですよ、ですからこの力関係がこういう風になるのでここにおかしなことが生まれますよっていうことをやっぱり丁寧にね話をしないといけないなと思いました。まあそれにね最近ね、卑怯なやつら多いでしょう。匿名で言いたいこと言うみたいなね、そういう環境があるじゃないですか。僕はね匿名でねやるやつ嫌いなんですよね。だからそういうことにはほとんど関わり合いにならないんですけども、まあですから今どこの誰だっていう方しかねコメントも あまり返さないっていうのも実はそういうところがありましてね、匿名でね唾を吐いていくような行為も平気でやるのが今のね悲しい、こんな日本人ってそういうね性質の民族じゃないんですけどね、そういう恥ずかしいことが恥ずかしくなくなっているっていうのはやっぱりねこれを危惧しなきゃいけないなと僕は思うんですけどね。まあいずれにしてもですね、マニュアルトランスミッションの話をしなきゃいけませんからマニュアルトランスミッションの話をするんですけども、まあこれもですねメーカーなんでやめちゃうかって言ったらですね、欲しい買うっていうほどは売れないんですよね、いつもそうなんですけど。それで、これまではアメリカでやっぱり買ってくれてましたのでね、それで、やれてたところがあるんですけど、もうやっぱりアメリカの今の政権の様子を見るとね、多分スバルもっと先を見てるでしょうからやばいと思ったんでしょうね。209まで作ったんですかね、アメリカのために。その209まで作ったアメリカでこのね、このミッション凍結しちゃったわけですから、それはね、向こうでは売りたくても、ね、日本でもいろいろとややこしい、燃費規制ですとかね、まあそういう環境の中で今はもうちょっと我慢してもらうしかないよということなんでしょうね。それで、まあ、幸いにもですねこれを、まあ、作って持ってる、しかも最終ですね209のあのパフォーマンスにこの TY85 がですね、合致してる、要するに適用が取れてるっていうことは、相当ね、パフォーマンスが以前にまして上がってるっていうことですので、そういうものができてるっていうことについては期待したい。それから、まだ TY75 の6速もですねこれは生き残ってまして、アメリカの WRX に搭載されてます。これ現役です。そして、もう一つあるんですね、 BRZ 用に開発した FR 用のトランスミッション、軽量なやつですね。これがですね、もちろんベースになったのはトヨタとはいえどもですね、これはスバルのプライドでですね磨き直してますので、スバル製といっても差し支えがないと思うんですけども、そういうトランスミッションまだ持ってますのでね、まあ今の環境下で、6速マニュアルがゼロになったわけではないので、それは皆さんも、まあ、今ある資源の中でですね、ぜひ新車が欲しいと思えば、BRZ を買ってもらいたいなと思うわけです。それで、中古車の相場がすごく高くなってるわけですけれども、それはまあ一時的なですね、やっぱり
ないものに対する憧れですとか、なんていうのかな、まあ、ある意味いろいろと操作してる人たちもいますからね。ですから実際我々も安い値段ではもう入手が不可能になってまして、まあ、そういう今のような時代にはね、まあ、早い話が我慢するということですよね。無理をしてもしょうがない、まあ、本当にね、商売人とは思えぬことを言うかもしれませんけども、無理をしてもしょうがないって、ね、荒れたところもね、いずれ収まりますからね、まあ、その時にね、真実が見えればいいんじゃないかなと思うんですけどね。で、なかなかね、そこの場でね、たどり着くのにはね、時間がかかるかもしれませんけど、いや結構ね、やっぱり水が出ました。これね、この 川の形が変わっちゃってます。見てください、これ今だいぶ落ち着いてるんで、昨夜かなり出てますね、水がね。昨夜から今朝にかけてか、あるいは今日の日中かもしれませんね。まだね、結構濁ってますね。まあこの川の水見てれば分かるようにですね、いつまでも茶色いわけじゃないんですね。でいつまでも茶色いわけじゃないわけです。いずれ、澄んだ清流に戻りますのでね、澄んだ清流が訪れる日を待つと、ね、そんな日は来ないよって真顔で言う人もいるんですけどね、しばらくこれは変わらないと思います。いますよ、さっきも話してたらそうやっておっしゃったお客さんがいたんですけどね、あ、それはそうかもしれませんねって。今日明日ってわけにはいかないかもしれんけど、そのスパンがね、人によっては長いと感じる人もあれば、あっという間だなと思う人もあると思うのでね。というまあことをですね、昨日から今日にかけて激しい雨も降るしね、いろいろと世の中も相変わらずウイルスの話で、ね、かなりの時間を割かれているわけですし、ワクチンの4回目の接種というものに、中にはね、迷ってらっしゃる人もいるでしょうし、打った人もいるでしょうし、いろいろだと思うんですけども、まあね、まあ、まずはね、自分が正しいと思ったことをやるということですね。人の意見もちろん参考にしなきゃいけないですね。惑わされない、参考にするということと惑わされないというのはね、これが大事なんですけども、まあね、統一教会という組織って誰が聞いたって怪しいんですけど、ずっと僕は若い頃からね、誰が聞いても怪しいんですが、やっぱりね、深く関わってるっていうのは明らかにいろいろあるんですよね。昔ね、翼システムっていうコンピューター会社がありましてね、スバルは随分ね、その翼システムを持ち上げてね、お手伝いさんだったかな、これね、スバルがね、スバルがですよ、率先してそのお手伝いさんを、翼システムのお手伝いさんを共犯店我々のところにですね、斡旋したわけです。で、その翼システムっていうところは韓国でソフトウェアを開発してましてね、なぜ韓国なのかってその当時よく分からなかったのと。で、その10年後くらいかな、脱税か何かでね、翼がシステムの社長が、まあ、告発されたということがあったんですが、その時にですね、同じ会社が開発してたのが今のカーコンビニクラブっていうやつでね、でそのカーコンビニクラブの立ち上げの時のその工数計算のソフトを実は内々にもっと見る立場があって、まだカーコンビニクラブっていうものになる前でね、パソコン上で計算するというやつでしたけども、僕はそれを見て、どうもこれは確かに、あ、ビジネスとしてはいいのだろうけれども、フランチャイズっていうのは僕は実は嫌いでしてね、でフランチャイズって言われてちょっと引いちゃって、まあ加盟はしなかったんですけども、まあ、今も残ってるんでね、逆に言うと元はどうかはよくわからないんですけどね、まあ、そういうなぜ
して脱税してどこへ、入れてたのかっていうのは実は全然闇でしてね、まあ、スバルも知らないとは言わないはずですよ。当時のことを、ね、斡旋してる翼システムを斡旋した人たちがまだ残ってるはずですから、どっかにね、それぐらい根が深いと思ってた方がいいですよね、今回のことはね。まあ、ある回でですね、そのことを日刊自動車新聞のですね、ある記者がですね、ちょっとね、触れたんですね。これはスバルと関係ないですよ。まあ、これは府内総研の回があるんですけどね、まあ、突然その話になったらですね、実はですね、その記者さん、次から呼ばれなくなりましてね。いやー、この人かなりの切れ者だ。この日刊自動車の記者かなりの切れ者だと思ってですね、いや、また話聞きたいなと思ったんですけど、途中バスを降ろされたような気がするんですよ、あの人、日産がね、ティアナってやつを出したのでね、当時は府内総研究所の日産自動車との関わりが結構強い時期でね、ゴーンが来た頃で、それもまたつながりが面白いんですけどね、そういう時代にね、やっぱりいろんなことをね、見てきたのでね、まあ、そんな話もね、こういうところでしかなかなかね、だからいいとか悪いとかの話じゃないんですよ。そういうことがあったというね、そういうお話です。で、はっきりとそういうことが、まあ、口から出たのでね、多分来られなくなったんじゃないかなと思うんですけどね。自分の環境、昨日もいい汗を何回も流したんですけど、犬を飼うことがスポーツになっちゃうっていう、これも一つ の似たところっていうのはそれなんですね。もうただペットを飼ってるっていう風ではなくてですね、一つ間違いはもちろん怪我しますので、リードをどのリードをつけるか、ね、長さをどうするか、できればリードなしでやった方がお互いに怪我しないけど、そのためには環境が必要になる。じゃあ環境を作る、環境を作るとよく観察するので、環境の大事さとか、それから自然の、まあ、偉大さとか恐ろしさとかですね、そういうことがやっぱり見えてくるわけですよね。まあ、このレガシーのこういう6足っていうのを無理して手に入れた人もですね、まあ、そういう見方をするといいと思うんですね。この車を手に入れたことによって、もう暮らしがスポーツになると。ただ漫然と毎日を生きるんじゃなくて、本当にフィジカルにね、フィジカルに生きるっていう、そうすると1日短いですよ、実にフィジカルに、暮らせる、そのための、まあ、アイテムだというふうに考えるとですね、この家族感もこの操作性も全てが生きてくると。でそれじゃなくて、もっとね、普通の道具として自動車を所有して、あるいは自分の自己実現ですよね。要するにこういうものが乗れるようになって、こういうものを持って人から見てもらっていいねって言われたいっていう人には逆に言うと向かない、ものだと思いますね。なんでそれがどこがいいのって言われた時に、熱弁振るうと相手が疲れる車です。そういう車です。
で世の中にはその熱弁振るったりですね、それからこのフィジカルにね、物事をね、するよりももっとね、動かずにじーっとして、ね、昔だったらネクラとかいろいろ言うんですけど、まあ、それじゃなくてもこの時代の中でね、夜はもうネットとかそういうので時間を使うとかね、生き物よりも自分が可愛いとかですね逆に言うとねまあなんていうのかな、そういう独特な価値観の人もいっぱいいますからね、それを全てですね、同じ土俵で評価しようとか語ろうとかって無理なんですよね。だから無理なことはやらない。だからいつも言うように、相当僕もね、とんがってると思いますのでね、くれぐれもね、今もね統一教会の話なんか平気でするわけでしょくれぐれもね、もうこの、B ファクションっていうのを見ると、不快になるとかねもう笑っちゃって楽しいって人が見るといいんですけど、見るたんびに不快になるなら見なきゃいいと思うのでぜひね、それでそういうね、スタンスでね、仕事をしないと、日々の疲れがねこれ以上たまるとね、大変なので本当ね、やっぱりね今年はね結構ね気候はきついですよね。僕は多分ね、あのシェパードのリクトという存在がいるのでね、でそういう存在がいるので、元気にね、毎日こう暮らせてるんだと思うんです。本当に犬神様、犬神様、犬神様、すごくね楽しいですね。でそうじゃなくて、ずっと1週間にね、水曜日はその代わり完全にできるだけオフにする、完全にオフにできないんですけどねするようにして、まあ1年経ったわけですけども、あとはね休んでないっていう中でね、その毎日の暮らしの中、フィジカルなことをしながらですね、何かをこう深く考えていくっていう暮らしをやってたらですね、結局病気知らずになっちゃいましたのでね、そういうことってすっごく大事だなと改めて、ね、振り返って思います。どれぐらいピークかっていうとですね、この間このワイヤリングハーネスの神経の出方がおかしいって言われて、あ、なるほど、それでこういう風になったのかと。で肩の中がまた痛くなってきたので、もう自分で昨日からこう触るとですね、確かにこの頸椎のところが右側がピコッと出てるところがあって、そこをギューって自分で押すと痛気持ちいいので、あ、そうやってここから何かがこう狂いが生じてるんだなっていうふうに思いになりました。だからまたこれがすごく自分で手に負えなくなれば、また山内さんのところに行ってまたおいでよっていうね、あの人も正直な人だと思いますよ。もう患者は脅さないですよね。まあまあこれぐらいなことだから、1年に一度ぐらいまたいらっしゃいよぐらいのね。いや、やっぱりこういう真面目な人に、ね、体を触ってもらえるっていうのは僕はねすごくね、ラッキーだなと思ってますけれども、まあそんなわけで、ちょっとねひどいようなら山内診療所に明日あたり少し行こうかなと。今日まではねちょっと息子がねいないのでね、ちょっとね会社の手薄になりますので、ちょっと頑張っちゃいましたんで、明日息子が帰ってきたら、出社したらちょっと変わってもらって、頸椎をねちょっと修正してもらおうかなと思ってます。ということで元気はつらつ今日も、動画終わろうと思います。ありがとうございました。